埼玉県日高市の巾着田曼珠沙華公園ではおよそ500万本の彼岸花が見ごろを迎え、22日もたくさんの観光客でにぎわっていました。この公園は駒川沿いの川岸にある国内最大級の彼岸花の群生地で、毎年この時期になると雑木林の中に鮮やかな赤い花がびっしりと咲き、絨毯を敷いたような幻想的な景色を表します。ほとんど毎年来てます、このシーズン。いやー、もうすごい大量、もういっぱいあることが最高です。なんか赤い絨毯みたいな感じで、それが好きなんですよ。花の高さはおよそ50センチ。日高市観光協会によりますと、9月末頃までが見ごろで、毎年25万人から30万人の観光客らが訪れるということです。